今日は新顔の方が、僕は初めましてで、市毛さんとはずっとつながってた人で、神奈川県横須賀で開業されてる細井さん。はい、つながりは鈴木先生のセミナーで、はいはい、お互い生徒同士で、うん、話しするような話で、でたまたま歯科 そのデジタル、うんだよね、デジタルをちょうど入れるっていうタイミングで、うん、まあ、ちょっと、まあ、教えてよっていうことで、あ、まあ、僕が主催してるプライベートのセミナーに申し込んでいただいて、うん、やっていくうちにやっぱ馬があったというか、うん、じゃあ今後一緒にビジネスパートナーとして、やっていこうかってことでね、うん、まあ、せっかくだったら小夏さんにもちょっと紹介したいな。そうですよね、うん、僕もちょっとそうやって聞いてて、ちょっと会ってもらいたい人がいるっていうことで、うん、まあ、僕もちょっと横のつながり増やしたいし、そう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 、いろんな仲間と一緒になんかできたらなっていうのをずっと前から言ってたので、で細井さんが今日、まあ、来てもらえるという形になったと。で、まあ、その今後、その、まあ、僕と市毛さんは仕事のやり取りもしてるんですけど、うん、その市毛さんと細井さんもこれからやるじゃないですか。そうそうなんで僕も、まあ、ぜひ細井さんと一緒に何かできたらなというところで、うん、何が得意なのかなって、細井さんのできることできないことっていうのを、うん、まあ、ちょっと教えてもらえたらなっていうところで、まあ、アナログの時代から僕はやってるので、うんうん、正直全部できるっちゃできるんですよ。はいはいはい、うん、今現在は保険も自費 も自費もそういうデジタル関係のことも、はいはい、一通り全部はできるんですけど、うんうんうん、今後 その細井さんのラボ その展開というか、うん、その先々考えた上で人増やすとか、うん、 はいはいはい、うん、あとはその仕事の内容だったり、うんうん、っていうのを考えると、うんうん、こう横のつながりっていうのがあった方が、うんうん、先を考えやすかったので、はいはい、それでいろいろ市毛さんとも話して、うん、じゃあパートナーっていうのもありなんじゃないのっていうことで、うん、そうだよねっていうのがお互い、はいはいはい、うん、共通認識というか、うん、そうですね、僕も、うん、ほら市毛さんが、僕市毛さんのことをすごい信頼してるので、市毛さんが信頼している細井さんとも僕も一緒になんかできたらなと思って、だからその逆に助けてもらいたいという、うん、僕もね、まあ、そうそう、だからまあそこがもうお互いですよねそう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 、だからお互いそういうなんか、はい、やってほしいとか、なんとかしてもらいたいところがあり、うん、ありつつなんで、うん、それをサポートしつつ、はいはいはい、ってところだが、はいはい、まあ、ウィンウィンでいいかなっていう話だと思うんで、うん、ポテンシャルことがあれば、うん、やりつつやったら、うん、もっとうまくできるんじゃないかなっていうところで、一流さんは 何をお願いするんですか。まあ、セラミックのお仕事とか、うん、まあ、見させていただいて、やっぱりうまいなって、うん、で細井さんのすごいところって、まあ、休みの日をほとんどこう、まあ、いわゆる本当に勉強されてセミナーすごい行かれてて、うん、この人行ってないセミナーないんじゃないかって思うぐらいやっぱ行ってて、でもやっぱそうやって勉強に対して投資してる人ってやっぱそれは形になって、まあそうだよね、確かに、うんうん、これはまあすごい魅力だし、うん、にないものをやっぱ持ってるなって。そうね。で、このさんとやっぱり、まあ、ビジネスパートナーで今、まあ、大体3ヶ月くらいかな。そうだね、1月からだから、そうだ、やってて、うん、やっぱやってて僕自身はもう3ヶ月だけでは成功したなっていうやっぱ思ってて、うんうんうん、いやいや、まあ、やってよかったなというか、うん、組んでよかったなと思ってて、うんうんうん、だからやっぱそういうやっぱ横のつながりを、うんうん、やっぱこういう小夏さんのチャンネル、うんうん、YouTube とかを通して、うんうん、うまくいったその実績として出していくってすごい大事だと僕は思ってて、うんうんうん、細井さんもなんか第2弾としてね、うん、そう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 、なんか加わってくれれば、うん、やっぱないものをやっぱ持ってるから、それを、うん、まあ、やっぱ形上はラボのオーナーというか、うん、会社は別だけど、うん、まあ、やっぱそういう方ほどやっぱ持ってる、まあ、技術だったり知識だったり、うん、やっぱりそれをやっぱ、まあ、下請けっていう形ではなくて、うんうん、まあ、もちろん会社の規模とか、うん、まあ、そういうものはもちろん入ってくるとは思うけど、うん、まあ、とはいえやっぱ一人の、まあ、まあ、技工士として、うん、信頼関係に基づいて、うん、こうやった対等な立場でいい
まあ補鉄物だったりとか、うんうん、そういうのを作るっていうのは僕は今後絶対ありだなと思って、うんうん、絶対ありだなと思って、うんうんうん、なんか俺の中でその今やっぱりちょっと困ってることというか、うんうんうん、今の仕事の流れで分別というか、うんうん、やっぱり効率よくその一個のものに時間をかけたいっていうのがやっぱずっと前からあるから、だからそういうところで自分がやりきれないところを細井さんにやってもらって、まあ、もちろん今市毛さんにもやってもらってるけど、うん、その市毛さんとはやりきれないところもやってもらいながら、なんかこうデジタルのところサポートもいっぱいしてもらってるから、だからそういうところですごく僕もいいパートナー組めたなって思ってるから、だから多分ね仕事の委託だけじゃないんですよね、うん、おそらくこういうのって、うん、こういう多分うまくいく方法っていうのは、うん、そのただ技巧物をお出ししますよだけじゃなくて、うん、やっぱりその会社単位で何か困ってることあったらそこはやっぱ助け合いで何かできることがあるんだったら協力していこうよっていうこの関係性じゃないと、うん、本来こういったビジネスってそうだね多分、うんうん、うまくいかないんじゃないかなと思って、うん、そう、まあ、実際ね仕事のやり取りをしてるわけじゃないし、うん、そういった技巧物を見てるわけじゃないから、うん、その続くかどうかまだ分からないけど、それ一回 やらせてもらって、うん、もちろんもちろんそうで、もちろん、ね、お互いがいい関係をずっと築けていけるようなものであれば、うん、ずっとやっていきたいし、うん、まずはちょっと一緒にやりたいなと、そうですね、うん、僕も助けてもらいたいし、うん、それが細井さんにとっても助けになるんだったら、うん、それはお互いウィンウィンで、うん、よかったです、なんかこうやってつなげてもらって、そうですね、うん、でも僕もだから本当こういうつながりってなんか広げづらいんで、うんうん、人普段一人でずっとやってて広げようにも広げないし、うんうん、よほど本人が動く人じゃないと間違いないです、ね、広がんないんで、市毛さんもそうだし細井さんもこうやって出てもらって、うん、なんかこれきっかけに、うん、なんか、うん、じゃあ、ね、見てる技巧士さんも、うん、じゃあ俺もちょっと連絡してみようかなって思ってくれたらいいですよね、うん、何かお互いメリットのあることができるんじゃないかなって、なんか動いたら、うん、なんかなるかもしれないっていうのが、まあ、でもやっぱね、まあ、年齢のこと言っていいのかはちょっと失礼なのかもしれないけど、うんうんうん、まあ、僕とコラさんはわりかし近いんだけど、うんうんうん、30代で、うんうん、で細井さんはまあ40代じゃないですか、うんうん、でやっぱり30代で動いてる思いとかと細井さんみたいなその40代の方の思いっていうのはやっぱちょっとギャップが正直 あるなって俺思ってるんだけど、でも細井さんはそれがなかったんですよ、僕的には。そうね、もちろん全員が全員そうではないのは分かってるんだけど、なんか細井さんから見て聞きたかったのはそのまあ俺と小之助さんがこうやってまあいろいろやってると思うんですけど、うん、そういうのを見てなんか感じたことってやっぱあるんですか。いや若いのにっていうか、そうやってちゃんと考えて実際行動してる人、若い人たちがまあ単純にすごいとか偉いなって思います、うん、だって自分がその同じぐらいの時にその行動ってできてないから正直今の状況になってるわけで、まあ僕も別になんすか前からそうやって思ってたわけじゃなくて、うん、まあ本当にちょっとしたきっかけがあって、まあちょっと自分動かなきゃいけないのかなって勝手な使命感が芽生えちゃったから、うん、まあ、こういう風になって、うん、だそこで思って動いてるから、うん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 、こうなってるっていうか、うんうん、そこで思うまではまあいるかもしれないんですけど、うん、動くとなると、うん、さらにエネルギーが必要になってくるんで、うん、そこってなんかやれる人じゃないとやれないかなっていう、うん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 、それでね、そう、それでそういろいろこういう話してて、うん、こう若い人たちが何かやろうって時に、うん、あ自分でも何かやれることないかなっていうのを、うん、は思ってて、うん、どうすか、うん、でそれで何かの助けになるんだったら、うん、全然やるよっていう感じだし、今回は相当でかいと思うんですよ。何がでかいかっていうと、やっぱ40代の方がこう、うん、てくれる、うん、多分技工業界にとっては多分一歩前進というか、勝手にこう言っていいのか分かんないけど、年齢いけばいくほど、うん、その動く人は少ないのかなとは
思うかな。もうだってそこまでやんなくてもっていう人のがね多いと思うし、自分のペースでやれればっていう人も多いだろうから、まあでもね、そういう人たちもその、まあ、困ってることがあればね、うん、何か助けになれたらいいかなとは俺は思うけど、うん、まあ、もちろんその年配の人だけじゃなくって若い世代の子たちにも何か思うきっかけになれればいいけど、うんうん、若いって言ってくれてるけど、別に若くはないんだよね、多分。いや、俺は若いと思ってる。若いんですよ。うん、いや、でも今回のは正直、まあ、勝手に紹介しといてあれだけど、うん、なんか業界にとっては多分、一歩なんか動いたんじゃないって勝手に思っちゃう。ちょっと今回ですね、うん、こういう形で、また新しく加わってくれる方が、うん、増えたわけじゃないですか。はいはいはい。元々はでもあれですもんね、康介一人で、そうですね、こう動画で、そうだね、そうですね、こういう道を、うんうん、もう目指してきたわけじゃないですか、うんうん、まあそれが少なからずちょっとずつですけど、いや本当にこう形になってきて、はいはいはい、僕ですね今日、うん、なんていうんですか、ラボに来た時すげえ楽しそうだなって思ったんですよだ、え、康介さんが、スタッフさんが、ほら、この会社の雰囲気が、あ、すごいいい雰囲気だなと思って、うん、だから別々のラボだったとしても、うん、こうやってつながることによって、うん、ラボ同士活気が生まれてくるんだなって思えば、うんうん、すごいなんかその技工業界にとってもいい方に向かっていってる、こうなんていうんですか、トリガーじゃないですけども、うんうん、になってるんだなって、うんうん、ちょっと思ったんですよ。なんかコメントでもあったんですけど、うん、もう私はこれくらいの年ですけれども応援してますとか、あ、よく書いてくれる方いるじゃないですか。いますいますいます。そういう方でも、うん、例えばそのベクトルが一緒の方向向いてるんであれば、うん、一緒にやったりとかできるんですか。そうね、できますよね。できますできます。まあできますというか、困ってることがあればそのほらこうやって仲間も増えたわけだし、うん、僕ができないことを一毛さんができるかもしれないしね、補正さんができるかもしれないから、そこは言ってもらって何かできることがあるかもっていう、うん、そのきっかけを与えてくれたらいいなとは思いますけど、うんうん、はいはい、いいですよね、うん、だから今アナログ機から、うん、デジタル機へこう変わっていくような転換点なわけですよね、うんうん、理工業界も、うんうんうん、それにこうやっぱりこうついていけなくて、うん、なんていうんですか、うん、でせっかくこう形にできそうなのにそこがデジタルだから手が出せないみたいな、うん、感じの人もいると思うんですよ、うんうん、でもそういう人たちの手助けもしていけるわけですもんね、うん、してますよ、ゆうゆうゆう、スペシャリストいるからここに一芸大先生、一芸大先生いるから、それ多分言いたかっただけでしょまあ本当にね、そう僕は思ったんですけど、それを、うんうん、すごくいい空気感だなっていうか、うんうん、すごいお互い助け合ってるし、だって細井さんも今日初めてですよね、来るのね。そうですですよね。だけどこうスタッフさんとかと一緒にいろいろやり取りをしてるのが、うんうん、初見な感じがしなかったんですよ。なんですか、溶け込んでっていうか、うんうん、空気感がすごい良かった、うんうん、これもっと大きくしていきたいですね。そうですね、うん、いや本当そう思います。だからそういうの僕も見てるから、なんか細井さんへのその安心感、あ、またそこで僕が出会いましたよね。そういうことですね。細井さんってこういう方なんだなっていうのが分かるじゃないですか、はいはいはい、そう、僕と直接話す以外でこうやり取りしてるところを見るだけで、うん、あ、すごい信頼できる方だなっていう思いましたね。そうですね、はい、そういうのもあるのかもしれないですね、やっぱりね、うん、やっぱあるっていいですね、うん、リモートリモートって言いますけど、うん、やっぱ実際会ってこうやってやり取りした方が、うん、やっぱいいですね、うん、だから人対人ってやっぱ大事だなって思います、うん、そこを大事にできる同盟ですね。そうですね、あ、そうそう、本当に信頼関係って本当に口で簡単に言うけど、うん、やっぱね、うん、難しいですよね。でもまあそれ、まあそれは先のことであって、うん、まず今後なんかやりたいよとか、うん、やっぱもし動画見て思っていらっしゃる方いたら、まず小松さんの、まあ、コメントですかね、うんうん、でもいいですし、DM?、うん、DM でもいいし、うん、ほら市毛さんにも DM されてる方いるじゃないですか。そうですね、それでもいいですし、うんうん、別に連絡の取り方は何でも
いいですよね。そう、ちょっと YouTube のコメントちょっとの、ね、残っちゃってちょっと嫌だなとか、うん、思えばね、おのおのあると思うし、その時はやっぱ直接言ってもらってもいいんじゃない、うん、だその、まあ、いわゆる問い合わせというか、うん、それが、まね、一歩というか、うん、それも勇気だと思うんで、うん、なかなかやっぱりその一歩踏み出せる人が少ないのも多分事実だと思うんですよ、うんうん、正直、うんうん、そこを踏み出した時に、うんうん、何か本当に変わるきっかけが、うん、もしかしたらあるかもしれない、うん、動かないとね、それはね、変わらないから、だからこの今絵を見て、うん、一番連絡しやすそうな人に連絡すればいい来なかったら結構ショックっすね。しかも俺メインチャンネルなんで。そうそう、じゃ実際あったからね、ほら俺じゃなくて実際に行くみたいな。そうだね、まあいいんだけどね、いいんだけど、うん、いいんだけど、まあいいんじゃないですか、うん、もうだ例えばですよ、一芸さんに一番言い出しやすい人、うん、まあ例えばそれがネットで関係なく、うん、界隈で、うん、いや実は俺もそう思ってたんだよ、うんうん、言いたい人もいるかもしれないです。そうだね、そうだね、そう、小鳥さんの周りでもね、うん、そういう人がいるかもしれない、うん、そういうのがあれば、うん、言えやすそうな人のところに言って、うん、その後もしかしたら全然違うかもしれない、うん、一芸さんのところ行ったのに幸之助ラブになっちゃったか。どうぞどうぞ。そういうことですよ、分かんないし、うん、でもその同盟の要は最終的な目的地っていうのは、うん、みんな同じところなわけ、ね、そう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 、ただ入りが違うだけであって、うん、だって会わなきゃ会わないでいいんですもんね。会わなきゃ会わないでいいです、うん、もちろんもちろんもちろん、はい、それはもうしょうがないことで、ビジネスわけじゃないし、そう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 、でかといって無理にこちらも会わないけど無理してやるっていうこともないですね、ないってことですね、ないですね。でももうだって友達じゃないからね、うん、正直そこはもうビジネス関係になってくるから、うんうん、そこはお互いメリット感じながら、この人だって思えばやればいいし、そうじゃなければやらなきゃいいし、うん、っていうだけです。そうですね、うん、いいと思います。はい、いや僕はすごいいい雰囲気を感じました。いや僕も感じてましたよ。あーいいなーと思って。よかったっすよね。いいな、よかったっすよね。いや本当によかった。そうなん、うん、でこっちからしたら分かんないじゃん、来て、うん、いや、うん、いいなーと思って、また一芸さんがこう張り切ってバチャバチャやってんなーと思って、でも俺もやっぱ一芸セミナーさすがだなと思ってそれはいい言われそれ責任あるしな。今後、うん、まあ、一芸さんとは今まで通り、うん、やっていくっていうのはもちろんなんですけど、細井さんもそこに加わってもらって、まあ、ちょっともう仕事はもう出そうと思ってるので、うん、細井さんもちょっと仕事を出していただけることになってるんですよ、うん、なのでお互い、まあ、メリットがありながら、うん、まあ、技巧物を見ながらそこはもちろん決めていく仕事なのでなっていくとは思うんですけど、そういう流れでやっていければいいかなと思います。まあ、とりあえずこの3人では足りないところを補う仲間がどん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 増えて、得意なことをやってその技巧物の質につながれば、まあ、一番は患者さんがいいものが口腔内に入るということになるんじゃないかなと思うので、そこを目指してもっともっと仲間を増やせればなとは思ってます。今日これなかったですね。ああ、そうなの、ね、あ、ちょっと待って、6時だけど言ってみるか